道なんですけどね、川沿いの。うわー、すっごい大きいですよ、もう。おぉー、おぉー、むっちゃ辛いな、この桜。咲いとるかな、めっちゃ咲いとるかな、これ。咲いてる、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 これ満開やん、これ。あんのかな、すめ、どこにあんのこれ駐車場、分かれへん分かれへんね、この辺でええんかな、駐車場、駐車場あった、ほんま、せや、分かれへんね俺、この湖なんすよ、これ白鳥の湖なんすよね、まあ、ちょっと散歩しながら向こうまで歩いていくんやろね、その方がええかもね、砂利の確率多いな、え、何、え、あ、これまだヤスさん見つけて食べようもだいや真っ先に見つけてたやんか大好物がいや大好物目の前に空あったらもうもう喉ゴクってな音鳴ってたもん、もう生唾飲んでたやんなんでそんなおすすめすんなよ、出来たてのほやほやってさっきまでおったってことや、ほんな鹿がちゃうの、綺麗やね綺麗やねってこれ鹿の方見て綺麗やねっていう人なかなかおれへんで、ね、鹿の方見て綺麗やね、綺麗やって出来たてってことを言いたい、ルリケ、うん、ルリケ温泉、敷地内やもん、敷地内やもん、え、あれこっち行ったの、これお寺ですよ、お寺、お寺って書いてますやん、何の寺、そんなん書いてなかったよ地図には、え、あった、だから更新してないんじゃん地図
Google マップで更新ここなんか塔みたいな感じ。これあだからあれ何やった、あれしてるライトアップライトアップ意味やん。バイバイ。えらいアイソーで行くやな。えらいアイソー行くやな。珍しいな。ステッカーあげえや。YouTube 見てんじゃん。ここは来たことないの？ないよ。どっから行くな、あそこ行くな。え？上行くやな、あの子らが行ってくる。やっぱりね、もうみんなね、これ走行動画ばっかりあっきゃっき来てんの。見せる動画にするんやったらそういうことせなあかん、登って落ちたり、まあ、でも、だからバイク動画だけじゃなくて、こういうなんか美味しいとこ、グルメ、そう、そういう人も見るやん、バイクだけじゃなくて。これ撮っていいのかな、撮ってきたの。え、大丈夫。ハンバーグあるやんか。ハンバーグ。お米が。誰か言ってたよ、ハンバーグ、ハンバーグ言って。誰か言ってたよ、ハンバーグ、ハンバーグ言って。お茶。お茶。バーグバーグ言って。バーグバーグ言ってたよ。いや、米が良かったっすね。え？米かと思ってたの。いや、パスタがあるやん。米あるでしょ。パンはないよ。パン。パン盛り合わせで買えた。パン大事じゃん。パンがええやん。米で、ね、ここ歩いてきるやん、そこ。いっぺん行かなかった。ほんで、なんか、あそこから転がったりし、なんか見せ物して。もっちゃんが、あの坂君が転がったやん。あれやん、もっちゃんは下の足に聞けへんもん。もともと。もともと聞かへんもん。自分のペース崩さんやろ。知らんかったけど、まあまあ、ゆとりを持つタイプですね。ゆとりを持つタイプ。急ぐのが嫌やから。まあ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 。だから、まあ確かにそのあれやな。ゆとり世代じゃないでしょ。自分のペースを崩したくないから前持ってって感じ。前ええやん。いやじゃあじゃあ、ほんで現地に行くまで迷うことがあるからな、もっちゃんの場合は。ああ、初めて行くとこだね。認めた。いやまだ認めてないね。初めて行くとこはね。じゃあね、じゃあね。まだ素直じゃない。いや実際あったもんな。あれ最初。今日なんか初めてちゃうでしょ。ここまで来んの。俺行った間違えてるやろ。だからあの集合。何言っちゃってんの。集合場所。言うとこあれ。どうどうというのよこれ。確かに。今日は何回も行ってるでしょ。それはもっちゃんあれは。もっちゃんは多分に20回ぐらい。20ってやっと。やっと、それでも覚えへんやろ。でもおっちゃんの場合は一回一人でコントダメやな。そうそう、一人で走るやだ。でもね、今乗ってきたで。そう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 。一人で走ったら絶対もう山城村しか行かへん。だからまあ今回一人で走ったら間違えててもバレへん。誰が気づくのよそれ。戻ったらいいか。戻ったらって自分も別にいかんほうに行くやろ。そのまま認めんと自分にも負けへんから。行かへんやろ。お前言えへん。あ、一人で。一人でこんな、ここの今日来たコース絶対行けへんやろ。けど多分適当に走るね、一人で。いや、適当にやけど。ええねんけど、そのね、みんなでここを来よう言ってる時に適当に行ったほうがいい。それはやめてね。やってないよ。いや、キノコソースーガさんは、ここの山でどういったキノコソースやねんって俺のことがいい。じゃあ昨日っていうか多分なんかもどきみたいな間違えて撮ってない。どこきのこ撮ってない。デミグラスしてみますわ。デミグラスデミグラスでどこきのこの。どこきのこ飲み物ね。はい、どこ。あ、ここから選んでないね。どうしよう。僕はアイスレモンティー。はい。僕はアメリカ。これって最後、はい、あ、いつでもお選びいただきます。アメリカのポットで、はい、最後のカプチーノ、カプチーノ、はい、ドリンクいつを、僕も最後でいいです。僕も最後です。食べて食後でよろしかったら、はい、これどうデザートと一緒に買えばね。まだスイーツは別にどこ、あそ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 こ
行かへん。年寄りやん。年寄りしーで死んじゃって言うからじゃん。分かるよもう。今リュウカもっちゃんおれへん。帰ってけ。2020年というわけでツーリングの企画でしょ。2020年5月のツーリング企画、結局ジョイントジョイントツーでもどうでもいいね。それでも1ジョイントツー言ってみよう。カメラ回って言おうとしてんのよ、告知しようとしてんのよ。まず日にちは5月の17日5月17日で、目的地場所は5月17日の名古屋のジョイント。あれは名古屋のポートメッセ名古屋。ポートメッセ名古屋聞こえにくいんじゃないそれ聞こえてるでしょ全然余裕でマイク拾いにくいですね。そうジョインツポートメッセ名古屋、うん、で集合場所第一集合場所は、うん、名神草津サービスエリ エリア、うん、これ時間が何だったっけなくてねいいそうな顔してるやろもう時間中途半端出ようとしてんねん距離は草津から、うん、草津からガソリンの心配はないかな、うん、行きますね、うん、大丈夫だと思う、うん、草津からもっちゃんが一番真面目な顔してんねん。持ちますね。真面目な顔してんねんけど考えてない絶対何も考えてリピートだけやもん俺ら言ったことリピートしてるそれだけもう何も考えない何話してたのみたいな後でいやもうこの店に出たら何か喋ってたんすかみたいな覚えてないよ。一応自分も参加してるようなあれしてるけどフリしてるだけやフリしてるけどほぼ草津え？それだけ覚えとったらええねほんでその後土山でガス給油、うん、してで次が鈴鹿鈴鹿、うん、おっちゃんが一番大丈夫かなと思う。一番は覚えてるからまたもうそのおっちゃんほら先頭走らすうんもう絶対そんな感じな時にもっちゃん走ったら絶対あかんよみんなもっちゃんとこついてる走ってたとしても無視していくよ俺もう間違ってても東京まで行きます東京までジョイツってなんか T シャツとか売ってたんだよ。ジョイツはなんかニューオーダーとかそのイベントの T シャツが売ってんねんけど、多分ジョイツは T シャツが欲しいの。いや俺はこうだこうだ。ニューオーダーはあんねん毎年。うん、だからみんなこうてるやん。タムさんは北山さんとかいつも言ったら北さんはこうてるで、うん。イベント T シャツ。なんかいつもこう言ったと思うんだけど上手もあるんじゃないですか。全然ないね、うん、もうなんかこうまあとりあえずそういうことですよね。いやほんでまあまあもう決定で、うん、現地解散、うん、だからジョイントの会場でもう適当に自由参加の自由解散うん、なんかないの向こうで別にどこないあれは例えばスンガさんと写真撮影とかえいやいやこの間もめっちゃもうスンガさんに会いたいです会いたかったよめっちゃ感動した人なんかいっぱいおったよいや何人か言ったよもうスンガさんに会えてもう今日もうよかったです失礼いたしますお待たせしましたデミグラスソースのハンバーグでございますデミグラスか俺らしいのかよ、はい、ああそうどこ切るのデミグラスソースのハンバーグを使います。こちら、三連卵のパンの盛り合わせ。中まで声聞こえてます。あ、大丈夫です。ちょっと聞こえてる。ちょっと聞こえた、やっぱり。絶対聞こえてるもん。でっかい声やったもん。かなりでっかい声やったもん。
ちょっとっていうことはちょっとじゃない。よろしいですか。申し訳ございません。昨日のハンバーグでございます。そこまでせんでもすいません。一見やってみたかったよ。こんなにしてんの。ちょっとマウスが出ちゃう。これあれ、写真撮るなんで撮んの。あ、ほんよもぎパン食べてないやろ。ふんは何食べてんの。ごま。ごま小豆。小豆。そう、なんかあの豆入ってる。豆って。ここまで。くるみとかそんなんじゃないし。くるみパンじゃない。くるみじゃないし。うん、そんな慌てる時あった今。そんな慌ててんの。ステーステーってあるの。私何やった。フォークだけで食べれるやん。フォークだけ。ちょっとナイフ使ってるとこ見したかったよ。数も少ない。全然食べへん。レンズ向きじゃないよこれ。うん、サランコの、この後今日ここスイーツありますやん。え、ここでスイーツ食べるでしょ。スイーツはまた別やん。全然食べへんこれ。どこ行く言ってたの。スイーツ前行ったやんすか。今日ちょっと年配のオーナーと、めっちゃあのバイトに使われてたオーナー、オーナーちゃう言ってた人ちゃう。オーナーちゃうね、やっぱりテラスで作ったとか。そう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 、オーナー邪魔やん言って自分から言うたよ。あの人オーナーかなってめちゃめちゃ中の若い女の子に使われてたやんって。使われとったあれって言ってたやん自分で。忘れてたやん。さっき言うたの年やわ。あれ名前もあそこでもケーキ美味しかったでしょ。でもパフェとかもあるじゃん。どこ結構距離あるよ多分。あるある。前鶴の方まで行かなくなっちゃうから。前内山までは行かなくなっちゃう。内山ってまた方角が違うでしょ。綾部の方ですよ。綾部の方ですよ。あ、手前でしょ。綾部か。でもそんな距離ないんじゃない。ここからある行ってもええけど別に。見てる人にしたらものすごいなんか中途半端が終わり方みたいな。そうやん。そりゃ前回のやつ、前回か。前回俺一人走っとったみたいなこと言いながら。いや見たかな、見てないから。見んでええで別に。見んでええで別に。今日朝上がってたわ一個。もっちゃんもめちゃめちゃチェックしてるもん。よう知ってるわ。優秀ばっかり見てるわ。仕事決まってる。毎日見てる。よう知ってるもんな。だって今日も上げてませんし、まだ見てないけど、ね、だからそれが前回のそれやってたやつに乗っ続けやんけど、その前回のやつで、それはあの決まってないからみんなどうすんねんと思ってくるんですよ。だってそんなもん決めよう思ったらやっさんが頭ガーンって言ってる。もうそっちばっかりやみんなもう。玄関で頭どかいんだよ。もう笑ったらなんで笑ってくるから。せんでえで言うてんの。ああいうとこ撮ってるよね絶対。どう行くねんもん。たまたまでしょ。撮る写真。たまたまやろ。あんなもん混ざってやってやれへんよ。割れかけたよ。あんなん混ざってやらすんやったらもう割れかけたよ頭。むけかけたよ。あん中で例えばあれをほんならわざとやるよったら北山さんしかいてへん。北山さんせえへんやろ。え、北山さんせえへんやろ。いやでも割とやんねやろ。やるかもしれんよ。今振ってんのこれ。北山さん振ってんの今。見てるよ。次見てる。次カメラ回ってる時に、うん、だめ。だってなんか結構滑ってるから。誰が北さんの場合は結構滑ってるから。なんかカメラ回ってる思ったらドカーンやってほしい。こけたり。だからそういうどっか突っ込んだり。
そういうだから場を作っといて、人にハマったりとか、すんなさんがそのストーリーを作ったらいいんですよ。で、北さんにそのまんま、これちょっとどうって言って提案したら、台本作るの。そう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 。で、その通りやってもらって、一応その、うん、今振ってんの、北さんに。今振ってんの。北さん、次、走るとき。台本だ。炎上立つもりか、集合はちょっとね。一応バッてちゃんとみんなシーンとつくから俺一人のせいにしようとしていや北さんでも待ってると思うよ。待ってるの？待ってる、絶対待ってる。台本すんなさん待ってるの？ほらお前やつさんの台本書いてよ。いや俺が書いてる意味ない。ここで溝にはまってすんなさんがなあ、ドラ助けてもっちゃん助けに行って、もっちゃんも一緒にドラをはまってでギャーって笑い言うと伝え終わるんだよね。それ見たいわ。続くみたいな。それ見たいわ。おもちゃさんの助けてバーハマりや。北さんおとなしいんじゃない？北さんはね、おとなしいんちゃうんすか？おとなしいからおもろいじゃん。分かってない、分かってない。殻をか、殻をかぶってるから。それを須賀さんがその殻を破ってくれるの。もう台本作ったやん。なんでそういうの俺に振るの？そういうような通報。今日もこんなとこ絶好調。息あるやんか、マジで。白鳥の湖や。北さんの白鳥の湖が見れてたやん。白鳥の湖。それを助けるもっちゃん。ドーン言って。カサー言うて。で、俺らが心配すると、うわーって。これもうネタバレしたから違うあれ台本作ってよ。これから別に全然大丈夫やん。もうバイクちょっと乾くし濡れても全然乾くよ。そう、うん、マジ。須賀さんよ、だってあの暑い時よ皮はまっとったやん。もうすぐやん。はまってたねって。もう走ったすぐか。お茶の時も行った。俺海に突っ込んでったね。行った昔。ああ、若い前若い前あ、それ見た見た。ピッカピンなって俺あれ捨てたかな。パリパリになって思って剃ったもん。グリーンって剃って乾かしたらこんなんなんねや。それ海に履いたらあかんわ思って。普通は脱がなあかんね、うん、普通の水とちゃうな。やっぱり海水って普通脱いだらそう面白い。あるまんなよ靴が。靴脱いだらそれはなしよ。靴脱いだりとかそういうね、準備してすんやったら。そうそう、準備してあんまんないよ。ほんまなんかもう突然のハプニングみたいにしてやってもらうと。そうシャープやるね。なんかもう捨ててもいいような靴履いてきてちゃんとそういう準備やったら OK。 裸足でそんなんだよ。奥さんも一緒に見てると思うよな。奥さんも一緒に見てるからどうやねんな。もしかしたらこう吉と出るか京都出るか。あかんの？奥さん見て、奥さんも一緒に見てんの？ええやん、やってみて。で、言ったらもうやるよ。奥さんも見てみて。いや、見てるというか、いいや、多分、いや、見てると思う。お願いします。いっぱい食べへんって言うてるやん前から。いや、それやったら別にちょこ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 食べへんねん俺。それやったら向こうさんと次のその自分食べれる分を注文して買ったやん。注文してます。注文してますやん。送ってましたやん。これタンは食べなあかんのこれは。食べる食べたの。ちょっと食べた。これ食べた。これ待ってんの学校のパンは。だってこれいや、ちょっと全然これ今カットしてあかんよ。絶対あんなことしてあかんよ。ていうかこれ持って行って子供見てるのか。いいね、撮れんちゃう。子供が見てるよこれ。まずもっちゃんの持っちゃんのとこ見てみよう。絶対なあ家見てる。なあこれ食べたらいいよ。
カプチーノ待ってんのよ、パンにこうつけて食べたいから。3人分やから。ほんならあれやん、スズさんは食べねえ。スズさんで食う、スズさん全部食べる。だから言うよ、カプチーノつけて食べたい。あ、置いてんねん。ほんまかいな、絶対食べ、ほんまかいな、そんな食べやすいねえやん。コーヒーにつけて。それがおされな。おされ。知らんの？あれですよ、映画とか見たとこ。セレブはみんなそうやって食べる。どの面下げて言うじゃないですか。いやここの可愛いバイトの女の子にマーキングステッカー渡しときました。安田、ほんで中のお手洗いはどうやった？広かった？広かった？一人用？外はもう4人用やったわ。広かった。大阪はなんか雨マークなっとったな、50%。もう雨から逃げたってことや、俺ら。今年でもうまいこと下げれてるよ。今大阪降ってんの？いや、じゃあ 50% 曇りのじゃん。ああ。もう雨から逃げてんねや、俺ら。けえへんねやろ。あの、ここは大丈夫。ここは雨マークなってない。そんなもうここおろうよ。今から綾部、また綾部のテラスで今度はもっちゃんツーリング計画か。おれおれ、あんな山ん中絶対。そんなもんポケットに入れたら。ポケットに入れるんだよ。